柿谷選手大好きカッキーです、本日はですねグリーズマンにちょっと移籍の噂がね出ているというような記事があったのでそちらを紹介させていただきます。まあ、結構数日前からねいくつも出てきたんですけれども、まあ、この中でもあのフットボールゾーンさんの記事を紹介させていただきます。見出しがメッシ再契約が最優先のバルサ、資金捻出へ売却も強要とフランスメディアが指摘と。プレミアリーグ王者マンチェスターシティの補強候補としてバルセロナのフランス代表フォワードアントワーヌ・グリーズマンが浮上している。フランスメディアのフットメルカートによればシティを率いるペップ・グアルディオラ監督自らグリーズマンに接触しているという。アルゼンチン代表フォワードリオネル・メッシの契約延長を最優先事項とするバルセロナは適切なオファーがあれば引き止めることはしないようだ。バルセロナは現在深刻な経済危機に直面しており、クラブとしての最優先事項となっているメッシとの再契約が保留となっている状況、資金捻出のために選手の売却に動いていると、クーマン監督は我々にとってグリーズマンはとても重要な選手とフランス代表フォワードを高く評価している。しかし記事では彼はバルセロナのプライオリティではない、適切なオファーがあれば引き止めやしないとクラブは放出を容認する構えであると報じられていると。他にもねパリ・サンジェルマンやバイエルン・ミュンヘン、ユベントスなどがグリーズマンに興味を持っていると伝えられている中で、同メディアはプレミア王者のマンチェスターシティも30歳のストライカーに関心を寄せているとした。そして同クラブを控えるグアルディオラ監督はすでに電話でグリーズマンと直接話しており、長年の友情で結ばれているのだという。シティはアルゼンチン代表アグエロの後釜となるフォワードを探し求めており、トップターゲットはトッテナムのイングランド代表フォワードハリー・ケインとも言われているが、高額な移籍がネックとなっている。そこで代役としてのグリーズマンに白羽の矢が立っているようだと。まあグリーズマン他にもねその後にまあ例のね差別発言とか、遊戯王のねアンバサダー解除されたとかっていうことも紹介はされているんですけども、実際ね私も別の動画でケインがねマンチェスターシティに来る可能性はもう7割方8割方ぐらいあるんじゃないかっていうような話はしたんですけども、結局ね移籍金のところでまあよくよく考えてみればシティって100億円を超える移籍ってないんですよね。一人の選手に対して今までの最高金額でも確かルベン・ディアスの90何億とかそこが最高なので、100億円を超えるってなってるか、まあそこが多分シティの移籍の基準になってるんでしょうね。それ以上やらないみたいな。まあ結局は複数選手を獲得してまあ200億300億とかそういった投資しちゃうようなクラブではあるんですけれども、ただ一人まあ個人でまあ100億超えるってなると多分なんて言うんでしょうかね、運営上とかチームのまあバランスだとかそういったところにまあ何かしらの障害がね入るんじゃないかっていうことでおそらくね設定しているのかなと、ある程度の額を。ただね権威を獲得できないのはもったいない。でグリーズマンもね元は150億とかそれぐらいでアトレティコからバルセロナに移ったっていうね移籍金でありますけれども、多分今だとねもう大幅に落ちてて100億は切ると思うんですよね。とはいえもう30歳のしかもね今日本人に対するね侮辱発言とかそういったの、まあ、差別とかねそういったところにねちょっと深く関わってくるような選手をシティが獲得するってなるとちょっとそれは残念かなと個人的には思います。もともとねちょっとしたシティのファンではあるので、その中でグリーズマン獲得っていうのはちょっと日本人としてはあまり個人的には嬉しくない。ただ冷静に考えた時ね、アグエロの後釜とかいろいろ戦術的なものとか考えた時に多分グリーズマンって合うんですよねシティに。もともとそのセンターフォワードでまあ、トップを張るっていうタイプじゃないし、2列目とかね、まあ、あとシャドウだとかそういったところで活躍する選手なので、まあ、シティだとまあゼロトップとかね、あくまでまあトップには張らずそれよりちょっと下がったところで構えてね、そこでまあ起点となるプレーというかパスをさばいたりとかね、ためを作ったりとか裏に抜けたりとかね、そういうことができる選手かなとなんだかんだでね思うんですよ。まあ、守備もしっかりやりますしね。実際補強としては割とあながち間違ってはいないんですけれども、ただそれは単純にプレイヤーとしての話でもあってね、でももう30も超えてきてあと何年活動できるか、まあ、できるでしょうけど、ケインと比べるとね明らかにというか、まあ、ケインもよく怪我しますけれども、年齢的なことを考えるとケインの方が将来的にもね稼働できるとか貢献できる、まあ、時間は長いでしょうし、でグリーズマンってなると今プレー以外でねこうやって日本人をも敵に回したりとか、日本人どころかね引いてはアジア全体をねちょっと敵に回しかねないような今状況にまでなってきてしまっているので、ここでグリーズマンを引き入れるのはシティにとっては
まあマイナスの方が結局上回ってしまうんじゃないかなとは思います。まあ要はアジア市場がねかなり壊滅的な状況になってしまうっていう恐れがあるので、プレー面ではね、プレー面ではまあ適切なね割と補強かなとは思いますけれども、結局それ以外のことを差し引くと、まあ例えばクラブ側のオーナー からするとね、経済的な面ではマイナスになりかねないかなと個人的には思っております。本当ねケインがねマンチェスターシティに来れないのはちょっと残念というか、まだわからないですけど、ただペップ本人ももう白旗を上げたっていうようなね記事もあったので、難しいのではないかなと思っております。まああとねデンベレとかもねもう不良再建化してどうなるかわからないですけれども、まあただファティがね怪我とかそういったこともあってなかなかね目処が立たないっていうのもあるので、デンベレは結局残留するかなと思います。ただグリーズマンはね十分移籍する可能性ね今回あると思うので、そのあたりねまた記事が上がってきたら紹介させていただきたいと思います。今回のね動画気に入っていただけましたら、チャンネル登録高評価コメントよろしくお願いします。最後までご視聴していただきありがとうございました。